もボブホーナーです違うか、吉田サラダです。 We love スワローズということで負けちゃいました。阪神タイガースさんに7対8。いやいや、意味がわからない、意味がわからない。2回まで7対1で勝ててましたよね。僕も勝ってて、もう今日は勝ちやって油断しまくってました。すると逆転負け。いやー、意味がわからない。初回とね、2回めちゃくちゃいい攻撃だったんですよ。足を絡めた攻撃でね、阪神タイガースピッチャーはエースの西投手ですよ。西投手はヤクルトスワローズこうやって攻略すればいいんだっていうね、もうお手本のような。村上選手なんかヒットでランナーに出ると2投3投そしてホームスチールっていうパーフェクトスチールを決めて、これね、チームでは67年ぶり、 NPB でも41年ぶりの大記録らしいんですよ。そんな記録を打ち立てたのに逆転負け。意味がわからない。先発の金久保投手もね、こんな大量リードもらったら、この前ね、いいピッチングしても勝利つかなかったから、今日は神様が勝利つけてくれるわと思ったら、またつけてくれない。金久保投手がね、もうちょっと捕まっちゃって、そして大下投手に交代したんですけども、大下投手もその勢いを止めることができずに、そして星投手が梅野選手にホームランを打たれて逆転負け。いやー、いや、阪神タイガースさんは面白い試合だったでしょうね。ヤクルトスワローズからしたら最悪の試合ですよ。もう持ち上げられていて、持ち上げられてストーンと落とされた気分です。まあね、でもですよ、西投手を攻略したんですからね、西投手、これでヤクルトスワローズにちょっとでも苦手意識持ったんじゃないかなと思うんですよね。西投手の時はみんなでね、もう足を絡めて、もう意識をね、後ろにさせて、そしてバッターにも意識をいかないようにしていけばなんとかなるんじゃないかなと今日の攻撃で見えたと思うんで、来年の西投手攻略楽しみにしております。明日の先発は高橋奎二投手です。高橋投手、久しぶりの先発ですからね、頑張ってもらいたいと思います。期待しております。本日は以上です。ゴーゴースワローズ、まだ認めれてない今日の結果。Thank you.